オスカープロモーション公式 YouTube チャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。宮崎カレンです。今回私は7月27日に放送される明日のマドレーヌというドラマで主人公の戸川真希役をやらせていただきました。このドラマは須崎美穂さんの最後のマドレーヌという原作をドラマ化したものです。須崎美穂さんの本当のお話で、彼女はパティシエになるっていう大きな夢がありまして、その夢に向かって一生懸命頑張っていたんですが、お母さんがガンで亡くなってしまいまして、大きな壁で高校生の時にその大きな壁にぶつかってしまったわけなんですけども、それをいろんな周りの方だとか美穂さん自身の大きな勇気とか努力とかで乗り越えてパティシエの夢に向かっていくっていう姿を描いたドラマです。実際長崎での撮影で美穂さんにお会いしたんですけども、本当に本当に意志のある女の子で、とにかくその美穂さんの思いを伝えなくちゃいけないっていう気持ちで撮影してきました。そうですね、今回は実際に存在する方をやるっていうことで、まずどう取り組んでいいのかが全く分からなくて、その美穂さん自身をそのまま再現するのか、そういうところですごく悩んだんですけども、最初の顔合わせの時に監督が再現じゃなくて表現してほしいっていうことを言われて、そこでなんとなく自分の中でこうやっていこうっていう方向性が決まったので、その監督の一言があったので、そこからもう一回考え直して、再現じゃなくてとにかくその思いを形にしようって思って役作りしました。なんか不思議な感じでした。今まで自分が暮らしてたとこだったり遊んでいたところで仕事をする、お芝居をするっていうのがなんか不思議な感覚というか難しい感じがして、でもなんか普通にロケするよりはやっぱり思い入れもありますし、なんか懐かしいなって行くところ行くところで思い出しながらやってました。そうですね、本当に短かったので、とにかく毎日が濃厚で、スタッフさんも他の役者さんも本当に汗を流して毎日本当に頑張って撮っていたので、本当めちゃくちゃ長い時間一日の中で過ごしていたので、1週間だったんですけども、1ヶ月ぐらい一緒にいるような、それぐらいなんか濃厚な毎日でしたね。あとやっぱ長崎の方が本当皆さん協力してくださって、こう使わせてもらった高校の生徒さんだったり、あと電車を路面電車を丸々1台お借りして撮影したりだとか、本当長崎の皆さんの協力がなかったらできなかったなって本当に思いました。テレビ東京で放送のスペシャルドラマ明日のマドレーヌ、7月27日土曜日の夕方4時から放送です。本当に美穂さんの思いを形に頑張ってしたつもりなので、ぜひ見てください。宮崎カレンでした。